はい、どうも、サンワッチ TV でございます。皆様どうもでございます。さあ、ですね、僕が住んでるのが愛知県なんですけれども、これね、まだ発売されたばっかりで東京関東にしかないものなんですけれどもですね、なんと近くのドン・キホーテで扱いがございました。超超超大盛りギガマックス2142キロカロリー、1日1食までにしてください。カロリーがね、基準を上回る恐れがある、そういうペヤング超超超大盛りギガマックスのね、早食いチャレンジやってみたいと思います。まあ、有名な、ね、YouTuber さんいろいろね、やってらっしゃいまして、9分台とか3分後半とかいらっしゃると思うんですけどね。さあ、果たしてサンゴラス TV どれぐらいのねタイムでこれ食べられるのかっていうのをね、みんな見てください。ぜひね、この動画グッドなやつとかチャンネル登録下にありますんでね、こちらの方もお見逃しなく。じゃあ早速ね、こちら作ってみましょうか。よっ、でかい、これでかいよ。早くふりかけね、火薬もすごいよ、量が。ソースでけ、せーので、ドン、いやー、ドワー、てててててて、れてててててて、3分経過、てててててて、れてててて、よい、こんな感じ。はい、追い切り完了、いきます。酒からのヤングスパイスも完成。さあ、そしたらばですね、このね、超超超大盛りどれぐらいのタイムで食べれるのかね、果たして何分で食べれるのか、レディー開始、いただきます。よっ、うん、熱っ、うん、まんま、うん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 、これずっと熱い。熱いよこれ。はい、ごちそうさまでした。よいしょ。ストップ。もうね、4分でございます。暑かった。これでね、2000カロリー。すごいよ。さあ、皆さん、サンゴラス TV のタイム、4分7秒でございました。暑さにやられた。というところでね、この動画よろしければぜひね、高評価ボタンお願いします。皆さんのチャレンジ、お待ちしております。以上、本日のサンゴラス TV でございました。次の動画でお会いしましょう。バイ。
うわ